はい、それではね、こちら、グレーンチェックの、ウールコンフランネルニットのね紹介になります。でこの生地のねあの特徴なんですけど、まずねこのグレーンチェックのねアクセントのねこのブラウンカラーのねこうアクセントの入ったこうグレーンチェックっていうところもあるんですけども、一番はねこの素材感なんですよね。でまあフランネルニットということで、あの毛足がね程よくこうありまして、こう温かみをね、こう、楽しんでいただけるようなね、そんな生地になりますね。すごくね、こう、素材感もね、いい感じなんですよね。で、すごくね、こう、毛羽立ってるわけじゃないので、そこがね、いいんですね。フラットな、こう、起毛感っていうかね、すごく触っててもね、こう、気持ちのいい、生地になってますね。はい。で、次に、質感なんですけども、この生地はね、厚みの、程よい、こう、厚みのある、生地になってますね。で、風合いなんですけども、これがね、またすごく柔らかくて、厚みの割にね、すごく軽いんですよね。だから軽くてね、こう、あったかいっていうね、そんなね、イメージの生地だと思います。はい。一応ね、こう、ドレープ、厚みのある生地なんですけども、ドレープもね、見てみましょう。結構ね、ドレープもこんな感じでね、綺麗に出るんですよね。それだけこう、厚みの割にね、こう、柔らかさもありますよっていうね、そんな、ところをね、参考にしていただければなと思います。作品なんですけども、個人的なおすすめね、まず、こう、プルオーバーとかね、かぶりのデザインなんかもいいと思いますし、あとね、ジャケット、コートなんかもね、肉感生かしたデザインいいんじゃないかなと思います。で、生地幅なんですけども、これもね、いい感じですね。こう、153センチありますので、洋尺の方もね、余裕を持って使っていただけるんじゃないかなと思います。で、この生地ね、ウールが 25% 入ってるんですよね。結構チープな生地になると、ポリエステル 100% のね、割合とこう、ウールライクの生地なんかが多いんですけども、これね、ちゃんとこう、ウールもね、混紡されてるということで、企画の段階からね、やっぱりこう、こだわりもね、こう、持った生地になりますので、ぜひね、その辺もね、こう、参考にしながらね、こう、作品作りね、こう、楽しんでいただければなと思います。